はいどうもこんにちは、もともと TV の元デイです。ということで、東急ハンズ限定商品のステッドラーマイスターリミテッドエディションっていうね、シャーペンがあるんですけども、こちら上からブラック、レッド、シャンパンゴールドでね、第1弾、第2弾、第3弾、この3本の動画はこちらのね、この動画で結構詳しく紹介してるんで、まあ、気になる方はぜひ見てほしいんですけども、なんとこれがね3本の限定色だったんですけども、ついに今回これの第4弾が出たということで早速買ってきました。こちらステッドラーマイスターリミテッドエディションのアーバンブルーという色でございます。これがね第4弾ということで、6月の23日土曜日から発売が開始されてます。まあ、今回はね、まあ、そんな詳しく紹介するというよりかは、このね色の違いとか、まあ、かっこよさを見ていければいいかなと思ってます。まずね、軸が青と、まあ、アーバンブルーとブラックで構成されてるんですけども、すっごいかっこいいですよね。青って言ったらちょっと子供っぽい色かなみたいなイメージがあるんですけども、こういうねちょっとこう優しい青じゃなくて、ちょっと大人っぽいというかかっこいい青色、光沢感のある青ですごくいいかなと思います。黒との相性もすごくいいですね。でキャップ部分からここに、マイスターリミテッドエディションのロゴマークとロゴがあります。ノック感もねこのシャーペンはすごくいいんで、マニアの方はね1本がっつり使う用と鑑賞用で2本買うとか、そういうのもいいんじゃないかなと思います。クリップ部分が黒で、軸がブルー、ここにはステッドラのロゴがあります。このねシルバーのロゴもアーバンブルーの軸とあってすごいかっこいいです。でここにコード表示窓で、ローレット加工のねグリップもアーバンブルーの色になってます。ステッドラのローレットはもう他のペンも傷つけちゃうんじゃないかっていうぐらいね、結構ギザギザしてるんですけども、逆にこれが滑らないというか、このグリップがステッドラの書きやすさの特徴じゃないかなって思います。先端もブラックになってます。全部ブラックはあの光沢感のないようなマットなブラックになってます。それではちょっと他の色と見ていきましょう。第1弾から第4弾まで一緒に持つとこんな感じですね。やっぱね僕が一番かっこいいなと思うのは第2弾のこれレッドなんですよね。勝手にね、まあ、自分好みの順位をつけるとしたら、まあ、レッドが1位、一番かっこいいですよね。で2番目にこれ今回のアーバンブルー、これめっちゃいいんじゃないかなと思います。多分ねこの 4本あればアーバンブルーかレッドが一番好きっていう人がこうレッド派とブルー派に結構分かれるかなと思います。この2つともすごくかっこいいですよね。この2色をセットにして筆箱に入れとくだけでもうすごいかっこよさが際立ちますよね。赤持ってるって人はぜひねブルーもゲットしてみてください。シャンパンゴールドもねかっこいいんですけども、ちょっとこうねロゴが見えづらいとかそういう部分もあるんで、まあおしゃれなんですけどもね、このシャーペンはすごいおしゃれって感じですね。で僕マイスターリミテッドエディションで唯一ね普通に勉強とかの時に使ってるのがこの黒なんですけども、黒はねこうなんか普段使いに使えるすごい大人のかっこいいシャーペンって感じですよね。まあ、とりあえず赤とね青の組み合わせかっこいいんで、ぜひうわこの組み合わせしたいなって方は東急ハンズに足を運んでみてください。はい、ということでまあ短い動画にねなってると思うんですけども、今回は6月23日から発売のステッドラマイスターリミテッドエディション第4弾アーバンブルーの紹介でございました。まあぜひねかっこいいって思った方は、近くにハンズある人はぜひ行ってみてください。これがね第4弾ということで、次第5弾はね、まあ、どんな色が出るか楽しみなんですけども、まあね緑とか出たらね、この信号カラーみたいなのもやってみたいですよね。まあ第5弾もまた動画にできればなと思ってます。最後までご視聴ありがとうございました。それではねまた次回のもともと TV でお会いしましょう。